ボラです。チェルです。パラチェラで す。はい、ラグナドやっていきましょう。いきましょうかね。今回はね、結婚指輪物語第2弾ということで、サフィール登場ですね。前回ね、あの結婚指輪物語のあらすじを、まあ、簡単に話してもらいましたけども、ちょっと編集上ね、ちょっとカットさせていただいたんですよ。あ、ちょっとだるかったですもんね。そう。ただね、あの聞きたいというコメントがございましたので、ちょっと改めてね、簡単に紹介してもらってもいいですか？姫ちゃん、姫ちゃんがね、おじいちゃんと一緒に、現代の世界へ転生してきたんですよね。この前と一緒やけど。いや、そうじゃないの。初めからじゃないの。はいはい。で？で、まあ、幼馴染の、その、男の子、何くんでしたっけ？佐藤くん、そう、佐藤くんと共に育って、で、ちょっと告白したいなと、姫ちゃんに、思った矢先に、姫ちゃんがちょっともうさよならをするということで、おじいちゃんと消えたんですよ。飛んでっちゃって、で、佐藤くんも飛んじゃってっていう。はい、ということでね、まあ、目次はね、表示の通りとなりますので、まあ、順番にね、説明していきたいなと思います。はい、サフィール登場です。はい、デバフと回復、そして新しいアビリティである竜神神眼、竜神じゃないかな、竜神神眼竜神神眼を持つ、水の魔法ジャマとなります。バランスが非常に良いキャラ、どうなんでしょうね。まあ、個人的にはね、姫ちゃんより使えるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、ここにも書いてるけど、全体的に、まあ、パーティーメンバーとかの、まあ、火力も底上げしつつ、まあ、自身の 耐久力を持ってるとか、まあ、さっき出た竜神神眼っていうところもあって、まあ、姫ちゃんよりいいんじゃないかなとは思ってるんですけどね。ちょっと性能見ていきましょうか。サフィールは水の魔法アタッカーです。はい、ゼロヒギは15秒ではありませんけども、使いやすいと思いますね。まあまあ、一般的なやつですね。あとは姫ちゃん同様、圧倒的な奈落キラーですよ。そうですね、奈落がありますね。ゼロ光、ゼロ光攻撃、と必殺で奈落相手にプラス 70% アップとなります。そうですね、ここですね、50足す20で 70% というところですね。姫ちゃんと違うのは、相手がデバフ状態だと火力が上がる点ですね。必殺時に相手が魔防デバフ状態でプラス 20% アップ、仏防デバフ状態でプラス 20% アップで合計 40% アップ、そうですね、必殺技を使った時に相手がね、デバフ状態の場合は、まあ、両方ともね、魔防仏防両方ともデバフ状態の場合はプラス 40% ということで、まあ、さっきのね、ここの 70% 合計すると、まあ、110% っていう感じですね。まあ、ちょっとね、姫ちゃんよりは倍率は劣るんですけど、まあ、十分強いかなっていう感じはしますね。あとはフルチェンジに魔防デバフ3と仏防デバフ3を付与するので、そうですね、フルチェン2回目から本領発揮といったところですね。ここで、まあ、1回目でデバフ与えたら、ここが発動するよね。デバフ状態になるんで。だから2回目以降が、まあ、火力が上がるっていう感じですかね。で、ここで偶数回でさ、また魔法バフ4とか奈落キラーバフ5ブレイクエイスト付与ってなってるから、まあ、結構偶数回がいいのかなっていう感じはするよね。まあ、2回目以降か。で、フルチェが1回目と偶数回と6回目、まあ、ここに書いてある、これそれぞれでブレイクヘイスト付与されるんですけど、まあ、ちょっとブレイクヘイストの維持って考えると、まあ、ちょっと足りないのかもしれないなっていうところね。だからブレイクヘイストを補う掛け軸が必要になってくるかもしれないね。なるほど。で、注目したいのが、偶数回と6回目ですね。偶数回では魔法バフ4と奈落キラーバフ5が付与されますので、偶数回でのゼロ光必殺、かなりの大ダメージが期待できそうですね。そうですね。あとは6回目のバリア。そうなんや、ここさ、物理バリア、ヒットポイントの、まあ、30% 分、魔法バリアヒットポイント 30% 分っていう、こう、物理と魔法両方とも
バリアを展開するっていうのは初めてじゃないかね。そうですね、まあ、ちょっとどんなエフェクトというかこう見た目になるかもちょっと気になるところだよね。うんうん、ヒットポイント 30% 分で結構でかいんじゃないかなと思うんだけどね。これは強いよ。うんうん、で最後にアビリティです。うん、新しく竜神神眼というものが実装されてますね。これは、なんだっけ、必殺打つときに必殺技の威力が大きく増加するっていうふうに書いてたんで、うん、まあ、かなり、まあ、どれぐらい増加するんだろうね、 100% 発動率 100% って書いてたからかなり強そうな感じはするけど、うんうん、まあ、ちょっと未知数なので、まあ、大ダメージも期待できるというところでちょっと楽しみなキャラですね。そうですね。次に適正コンテンツですけども、はいはい、お知らせに記載のあるのは新しく実装された変異種マルチの、うんうん、何これ、何なの、大ムカデじゃない、ムカデだね、うん、ムカデだよちょっとまあ見た目もムカデっぽいしね、うん、そう、うん、そうだよね、100の足っていうところでね、うん、そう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 、まあ後のところはね、まあ、今まで実装されたやつとか、うん、このたたりもっけ、たたりもっけ前回、うん、ええ、そうそうそう、あれなんでハマってたんだっけ、たたりもっけにハマってなかったよね、たたりもっけではなくて天井越えだ、あ、違う違う、天城越えだ、天城越えです、うん、ええ、もう大丈夫ですよ、あ、大丈夫ですか、はい、で、まあちょっとマルチが多めな感じだよね、うん、ソロはどこだろう、あ、最後か、ここだけソロであとはマルチかな、うん、なのでまあお助け機能もラグナドはあるからね、まあ、うんうん、サフィールがいないとクリアできないというわけでもなさそうだけど、うん、まあまあ他にもいけそうな感じはしてるので、まあ、有能なキャラかなとは思いますね。そうですね。続いておすすめ掛け軸です。はいはい、まあ、サポートはね、まあ、どうしてもキュルルンかなって感じはしてるんだけど、キュルルンよく出るよね。うん、まあ、あとはね、まあ、メインの掛け軸としては、うん、まあ、いつもな感じになっちゃうかな。うん、うん、まあ、ちょっとね、寝落ち、うん、勇者で、なんだっけこれ、名前どう忘れちゃった、なんだっけ、まあまあちょっと後でコメント書いておきますけど、え、まあ、ここがね結構まあ主軸というか、まあ、いつもな感じでちょっと並べてるんですけど、うんうん、今回のこの天皇様ウキウキっていう掛け軸ね、うん、これがあの水属性の威力増加バフが確かつくと思うので、まあ、今回水キャラということもあってねちょっと採用してます、まあ、ちょっと僕は未所持なんですけどね。そうですね、うん、なのでまあ僕はどうだろうな、ここにまあ宝物を入れるかもしれないかなっていうところだね、うんうん、まあちょっとね皆さんの あの掛け軸もぜひ共有いただければなと思います。お願いします。はい、最後に引くべきだですけども、はいはい、攻守バランスの取れた魔法邪魔、はい、奈落には火力も鍛えたい、はい、 VS 奈落ね、 VS 奈落なんで VS って4番やったのかなと対奈落ね、ああ、そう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 、竜神神眼が大きな火力を生みそうということで、これもなんか強そうだよね。引くべきだわ。はい、なんと、はい、95% です。おお、100届かずということですね。届かずですね。まあ、必須キャラじゃないと思うんですけど、うん、まあ、前回の動画で姫ちゃん 90% って多分言ったと思うんだけど、うん、まあ、姫ちゃんよりね引いた方がいいんじゃないかなっていう見解なので 95% というふうにしました。え、なので 100% ではないかなと思うし、まあ、ちょっと姫ちゃんねちょっと今使ってみて思うんだけど 90% じゃなかったなって感じだね、 60%、 え、急に格下げ、うん、そうそうそう、だからそういう意味だと、うん、まあ、サフィール 70% ぐらいかなって感じはするけどね。わあ、なかなか厳しい。まあでもね、あの竜神神眼がどれぐらい火力出るかだね。そうだね、ちょっとロマンがあるよね、うん、そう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 、まあまあ、 あの個人的にはね、あの絶対引こうかなと思うんですよ、コラボキャラですし、うんうんうん、なのでまあまあ、うん、石と相談かな、姫ちゃんとサフィール悩んでる人は、うんうん、まあ僕としてはサフィールかなと思います。おお、はい、まあ、ちょっとでもね参考になれば幸いです。幸いです。はい、では今日はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。